お久しぶりです。今日のくしゃみ、クリスチャーノ・ロナウドです。泉元屋でございます。今日はね、エスプレッシボの前でお送りしたいと思います。くしゃみを聞いてくださいね。よし、行きますよ。行こう。いきます。勝負。3、2、1、0。習ったか。全然出ねえよ。お前のやり方は全然出ない。うわ、でも飛んだ。玉ねぎだ。笑わすな。出るわ。今日出るわ。もう少しだ。集中してって。足首腫れてます。いいからやめて。大丈夫。バイバイさ。出てないよね。わかんない。いや、今日出ると思ったのに。よし、帰ろう。すごい汗。お疲れ様でした。